文春法出ましたね、新たに3人の新証言ということで、大阪や福岡でも恐怖のスイートルームがあったということでですね、もう、まあ、今日出るこの時間に僕が知ってるということは昨日の夜松本人志に当ててるんですよ。ジャニーズ問題の時は14段ぐらいだったんですよ確かね。14週って言ったら何ヶ月なの、もっとあるかも、まあ、3ヶ月ぐらいやり続けたんですよね。でこれ吉本興業が謝罪しない限りずっとやると思いますよ。ネタはもう山ほどあるから、まあ、僕もネタ元は言えないんですけど、僕とこにも情報をくれてる人が何人もいます。芸能関係者の方から僕とこにも情報が来てます。田島さんの言う通りですと。文春法出ましたね、新たに3人の新証言ということで、文春が出ることが確定しました。まあもう本当に取れたてのニュースなんで、大阪や福岡でも恐怖のスイートルームがあったということでですね、もう、まあ、今日出るこの時間に僕が知ってるということは昨日の夜松本人志に当ててるんですね。吉本興業に週刊文春がこういう記事を出すけども何か意見があるかみたいなことを当てたんで、昨夜もうまさにもうこれはダメだと思って松本人志が、まあ、根を上げて芸能界を休止する、まあ、活動休止って言ってますけど、これも完全に引退ですね。もう無理です。これ記事ちょっと読みましたけども、今僕がここで記事の詳細を言ったら、それこそ僕のところにこの情報入ってこなくなるんで、週刊文春の新たな3人の証言したというタイトルで記事が出ます。僕がちょっとまあこれ言いたいのは、決してこれ芸能のこと面白おかしく扱ってるんじゃないですよ。今までこういうのを全部政治家とメディアが握りつぶしてきたんですよ。で文春がやってることは未だに事実無根だと言ってるんですよ。未だに言ってるんですよ事実無根だって、被害者がいるのに。でそれをやってるのはこの吉本興業という会社なんですよ。でもうこうなってくると吉本興業の芸人たちが少なくてもその黒丸ってやつと田丸ってやつと、綿なんとか丸ってやつと、まあもう一人名前出てなかったですけど、黒丸の下の後輩芸人ですね、もう吉本興業の芸人たちが複数絡んでるわけですね。でしかもその文春が書いてるのはまだそこまでなんです。さっきの文春リークスにはどんどん情報が来てると。これね、松本人志がやってるということは他の吉本興業の芸人もやってるかもしれない。まさに今吉本興業がやらなきゃいけないのは第三者委員会を立ち上げて各芸人にヒアリングしていくことです。これあそこがやりましたよね、ジャニーズ事務所がやりましたよね。第三者委員会を立ち上げてその女性の人権とか、まあ、女性とか人権侵害なんかしてないかっていうことを所属タレントに聞いていく時期ですよ。これもう去年まさにジャニーズ事務所がああいう形でもう実質解体になったわけですよね。で時代は本当変わってますって。吉本興業の芸人からすれば今いわゆるやってるのはこれなんですよ、不同意性交罪ですね。去年の7月から施行されてるんですが、不同意性交等罪あるいは不同意猥褻罪っていう犯罪が新たに規定されてるんですね。強制猥褻罪から強制、まあ、いわゆるちょっと2段階経てですね、今性交等ってなってるんですけど、昔は男性から女性に対していわゆる性交ですね、セックスだけが取り締まれてたんですけども、今は男性から男性とか男性から女性あるいは女性から男性であってもまず性はと性別は問わないって改正されています。彼らがやったのは、松本がやったのは2005年と2019年、こっち側は時効になるんですが2019年の10月って言われてますのでまだ5年経ってません。これはね、僕時効になってないんじゃないかなと思います。で今ね、その松本人志さん、まっちゃんが、まあ、あえてまっちゃんって言ってますけど、まっちゃん助けてくれって、なんか立花さん、まっちゃん助けてあげて、まっちゃんのこと嫌いじゃないでしょって言われて、まあそれもそうだよねと思って、ちょっとまっちゃんとあえて言い方変えますけども、これ、他にめっちゃやってると思います。もう、大阪、福岡、今東京なんですが、もうそのレベルじゃないと思います。だから、松本人志さん、あるいはまっちゃんは、もうこれね、もう刑事事件に備えてるんだと思います。もう捕まる可能性めっちゃ出てきてますよ、これ。文春はまだ第1弾、第2弾ですよね。ジャニーズ問題の時は14弾ぐらいだったんですよ、確かね。
14週って言ったら何ヶ月なの、もっとあるかもしれない、まあ、3ヶ月ぐらいやり続けたんですよね。でこれ吉本興業が謝罪しない限りずっとやると思いますよ。ネタはもう山ほどあるからずっと来てるわけですよ。それは松本人志だけじゃなくて吉本興業に所属しているタレントのスキャンダルを文春は今度やっていると思います。そりゃそうですよね。松本人志は芸能界休止ってなって裁判するって言ってんで、じゃあまあそれはいいでしょう、で裁判しましょうと。じゃあでも吉本興業は営業を続けていくわけですから、そうすると文春としたらやるんかいと。吉本興業は本当にこれ第三者委員会、第三者委員会っていうのはいわゆる弁護士さんとかね、全然直接取引のない人にお願いをしてですね、そういう弁護士さんとか元検査とか精神科医とかね、お医者さんですよね、そういう人を入れて客観的に吉本興業がこれまでタレント所属タレントがどんなことをしてきたのかを調べた上で発表するっていうのがこの第三者委員会っていうものです。だから第三者によって吉本興業調べてもらわないと、今のように事実無根ですって明らかにおかしいじゃん。あの週刊文春がね、オタクとこのタレントさんなんか女性にね不同意で、まあ、あるいは強制的にエッチなことしてますよって忠告してくれてるんだから、吉本興業はそんなんですか、詳細教えてください、ちょっと本人に聞いてみますってやるのが吉本興業の本来の役割でしょ。たった1日は2日で、いやー事実じゃありません、事実無根です、裁判検討してますって、ないことをないっていう会社、まあ人一番怪しいんですよ。あることはあるですぐ特定できますけど、ないことなんて証明できない、悪魔の証明と言いますけども、悪魔がいることを証明しろって言ってもできないから悪魔の証明っていうわけですよ。でもいや悪魔がいないことは証明できないですよ。だってどっかにおるかもしれないって言われたら終わりですよ。でも悪魔が本当にいればね、そういればほら悪魔の写真撮ったとか悪魔あそこにおるやんとかってできるから、あることの証明はできるけどもないことの証明、悪魔がいないことの証明はできないと言って、吉本興業の松本、まあ、いわゆるまっちゃんがそういう女性に対して、わいせつな行為をしたことがないなんていうのは、そんなの1日2日で発表してはいけないんですよ。まあということでね、これから吉本興業対、週刊文春、ちなみに週刊文春は株式会社文芸春秋社って会社ですねが発行してる週刊誌ってことになります。で僕が大丈夫かみたいなことをね、いろんな人に、立花がお前が松本人志に訴えられるぞみたいなことを言われたところだけちょっと紹介しようと思うんですが、松本、つまり A 子さんが、小沢に対して送ったラインですね。今日は幻みたいに、貴重な回をありがとうございました、松本さんも本当に本当に素敵で、というね、ラインを送信していたんですが、これについては事実であって、まあ、特にこうやって LINE で記録残るものですね、これは A 子さんも送ったと言ってるわけですね。でこれをですね、小沢がですね、週刊女性ですかに記事にさせたのか、まあ、小沢がこれを流出させて、松本がですね、なんか高らかにとうとう出たねと投稿、 X にね、 X にとうとう出たねと投稿して高らかに勝利宣言をした。小沢さんは自身と A 子さんしか入手できない LINE のスクリーンショットを芸人仲間に横流しし、松本さんはこれを公開すればええやんなどと息巻いていた。これ文章恐ろしいですよね。要は松本人志の周りに実は週刊文春に情報を流してる人がいるんです。まあ、今回先ほどの動画で出しましたが、被害者の方が3人新たに加わって、 A 子さん、 B 子さん、 C 子さん、 D 子さん、 E 子さんが証言してるんですが、これところどころに文春に入れてくるのは面白いんですが、要はその A 子さんが、まあ、恐怖のあまりに書いた LINE をですね、小沢に送った LINE をですね、クルトークしたらええやんみたいなことを言ったんですよね。ということはそれを言った時に松本の周りにいた人、あるいはそれを伝聞で聞いた人がわざわざ文春にその情報を持ち込んでるんですよ。嫌われてるってことなんですよ、松本人志さん、あなた周りの人に。そらそらそうですよね。こうやって女の子をね、毎回毎回用意しろみたいなことやってたらみんなから嫌われるでしょう。これに対して、まあ、吉本興業が事実無根だと言ってることも認めてしまったんですが、もう、まあ、このね
A 子さんがお礼を言ったことについてこう言ってます。なぜお礼ラインが性的合意の証明なのですか。このメッセージを送った時はパニック状態にありました。全裸で高圧的に迫ってきた松本人志を、拒否したため男性陣が謝罪する姿を目の当たりにした直後であり、最後まで対応しなかったことをむしろ自分の火のように感じていました。芸能人の卵だった私はどうか穏便に見逃してほしいと反射的にお礼の文言を書いてしまいました。今思えば全て彼らの計画通りだったのですと。僕の言った通りでしょ。僕が予想した通りでしょ。要は女性は恐怖を感じるとこうやって目の前の加害者に迎合するんですよ。それを A 子さん自身が語っているっていうことですよね。でもちろんこれは、今回いわゆる第1弾第2弾で出たというレベルじゃないです。これどう考えてももう常習的にやってるっていうことなんで、まあ、だから松本人志は芸能活動を休止してるわけですよね。で、今ですね、まあ、文藝春秋の、このようにですね文春リークスっていうのがあるんですよ。文春に、まあ、ネタをこうやってね動画の募集まで始めてるんで、まあ要はガーシーがまさにね、ガーシーのスマホにですね、エッチされている音声とか動画を送ってくれ、写真だけじゃなくてね、そういう文春の方にどんどんネタが来てるんですね。で、まあ僕もネタ元は言えないんですけど、僕とこにも情報をくれてる人が何人もいます。やっぱりこういうことを僕はしだして、芸能関係者の方から僕とこにも情報が来てます。田島さんの言う通りですと。今までこういうのが全然もう揉み消され続けてたんですと。でもそれを本当のこと言ってしまうと自分が干されてしまうから今まで言えなかったんですって。パチプロ政治家 YouTuber N 国代表俺が立花、口の利き方を気をつけな、俺は持ってるぶっ壊す力、未来永劫不老不死、天上天下唯我が独尊、売られた喧嘩は買いますせ、ぶっ壊してみな弱小政党、グリーンラジオカーセックス、これはアウトなデラックス、反社に過激な集金トラブル、先にセクハラないモラル、ないのないのお客の人多分ないのお客の人の方もっと1810お客の人はもうこれもいいよ。一人で始めた放送局 NHK まるで暴走族だから俺が全てを暴く NHK をテッカー。